ウェザーニュースキャスターの松雪彩香が6月27日木曜日のお天気をお伝えします。木曜日も沖縄では雨の降りやすい空です。また九州から近畿そして東海では雨が降ります。特に太平洋側では強まることがあります。強雨や雷雨などご注意ください。関東でも雲が広がり時々雨の降る予想です。また北陸や甲信から東北でも天気は下り坂、中部ではだんだんと雨が降り出し、東北でも南から雨の範囲が広がります。北海道はオホーツク海側を中心に時々雨が降りそうです。その他のところでも次第に雲が多くなる予想です。気温は前日よりもやや下がるところが多いものの、それでも広い範囲でジメジメとした体感です。体調管理や衛生管理をしっかりと行ってください。以上、全国の木曜日のお天気をお伝えしました。